本日ですね、垂水鉄道谷組口駅に来ておるんですが、来てびっくりと言いますかね、今日は業者の方が来ておられまして、駅のこう、まあ、改修と言いますかね、掃除をしておられますが、このホームそのものですね、アスファルト敷きにされて、今から白ラインを引くということで、まあ、ちょっとね、そういった作業を朝からやっておられるそうです。列車の方はね、先ほど垂水方面から2両連結のものが来ましたね。なかなか2両連結のもの見る機会珍しいんですけど、まあ、あっちから来たところですね。私は逆から来ると思っていたので、反対向きにカメラを構えていたんですが、まあ、逆ということでしたね。1時台はこの1本、それから2時台にももう1本ですね、上りになりますか、ごめんなさい、2時台下り1本、3時台、上り1本、4時台0という、そういうダイヤのようですね。そして相変わらずこのオハフなんですが、この辺りもかなり草刈りとか やりましたね、綺麗になってます。ですから駅全体はこの夏の間のね、まあ大掃除の日に当たっているようですね。まあ、このオハフですね、ちょっとまあ外観は荒れているんですけども、まあ近くで見ますとね、非常にこの存在感あるなという感じですね。まあこういずれね、保存会などが立ち上がって、まあちょっとね整備されるといいかなと思うんですけども、まあね、まあ、そんならお前がやれよって言うんですけどね、ちょ私もね、もうちょっと家から近かったら、なんかお手伝いしたいなという気持ちはあるんですけどね。前回来た時ね、もっとその木がボーボーっていう感じでしたんで、やっぱりこれでもね、結構掃除されたかなっていう感じですね。ということでね、まあね、少し駅が大掃除されたという感じでしたね。実際もう終わってますね、これね。途中ね、やっぱりオレンジの山百合ですかね、あの線路沿いに結構あったんですね。そういうことでね、やっぱりこうこの時期は百合ですかね。現在その私は谷組大橋という橋のね、歩道あたりにおります。そして先ほどですね、列車が通っていたこの橋なんですが、これが何橋という名前かちょっと分かりませんけども、昔からね、この、まあ、この垂水線のね、有名撮影ポイントではあったんですね。で、それこそ蒸気機関車があった時代はですね、この反対側から撮られた写真が多かったかと思います。向こう側からですね。で、この谷組大橋というのが、まあ、まあ、おそらく平成に入ってからできたと思うんですけど、今はまあこちら側のポイントからも見られるということなんですが、まあ、列車が来るまでね、まだ30分ぐらいありますから、まあ、一応ここも撮影ポイントとしてはね、候補には入れておきたいですね。で、この橋を渡った左手が先ほどのね、谷組口駅となります。まあ、この先ほどのね、鉄橋から出てきまして、小津原の方面行くね、丘みたいなもんですけど、まあほとんど列車来ないのでね、まあ、退屈な撮影とはなりますが、なんて言いますかね、面白そうなポイントはいろいろありますね。で、こちら側が先ほどね、降りました根尾川にかかる橋なんですがね、もうこれ驚くことにすすきが早くも出てるんですよね。まだ7月なんですけどね。やっぱね、ポイントとしてはこっちだなと思うんですね。昔ですから、まあ50年前ですけど、C11 が走った頃はね、やっぱここが本当にポイントでしたね。ただこれ県道がすぐ横に走ってまして、かなりスピードが、車がね、
通りますんで、まあ怖いということと、こう今日は水が増水しましてね、根尾川の方に降りれませんのでね、まあさあどうするかということですよね。まあ一瞬の出来事でしたけどね、まあ今日はこうして増水してますので、まあ河原に降りれないんですけど、普段はこれね、アユ釣りの人が降りれるあの場所がありますんでね、やはりその河原で三脚を立てるというのがベストじゃない。美濃小海のね、駅まで来ましたね。何かこの黒い箱、国鉄っぽいですね。かつてはここで終点だったんですね。ですからここはまあヤード的に広いきますか、この列車交換もできる駅になっておりますね。ここから先が昭和の62年かそこらにあのできたんですけど、結構ですか新しい線路なんですね。まあそのこの先が薄墨桜までね、あのできたんですけど、すぐに第三セクターになっちゃったっていうことですね。なんかあれですね、この先ほどのまあ業者さん、あのいろいろ仕事してみたんですけど、多分これ全部あの今あの改修工事やってて、その白線を引いたりとか色の塗り直しっていうんですか、そういうことをやってるんじゃないですかね。この駅の周りね、あの畑になってまして、そうですね、向こうが根尾川ですかね。これね、駅の端から本栖方面を見てますね。かなりこれあの見通しがいい直線なんで、まあそこから分岐があるんですけど、ここは結構いいポジションかなと思いますね。まあ、先ほど通過しましたそのモレラ号が帰ってくるとまた1枚取れるということになるんですけど、まあ、ですからその本数が非常に少ないのでね、まあ、取るチャンスがまあわずかしかないということですね。まあ、こちらはね、終点垂水方面を見ておるんですが、やはりまあ見通しのいい直線になりますね。この鉄道はその大阪セメントのね、貨物やってるところまでは機関車を持っていたので、その客車列車をね、薄墨桜のあのシーズンにはあの走らせたんですね。ですからまあそういうイベント列車がある時ぐらいまでは結構皆さん写真撮りに来てたんですけど、もう今本数は少ないですしね、大変地味な鉄道になっちゃったんで、まあ、結構まあ撮影ポイントはあると思うんですけど、ちょっと地味すぎるっていうことでね、誰も撮らなくなっちゃったっていうまあ鉄道かと思いますね。まあこのね、駅そのものはね、こうして花壇なんかもありましてね、本当にあの地元の皆さんがあのなってますかね、大事にしておられるということはよくわかるんですね。まあ、本当にあの列車が少ないのでね、まあ、そのあたりがまあちょっとね難しいなと思うんですが、まあ、なんとかイベント列車とかね、あのうまく活用できるといいかなとは思うんですけどね。本栖駅まで戻ってきましたね。この一番左のレールが3本になってますね。ですからこれ、ナローゲージのね、あの、保存鉄道をやってるんですけど、今年は、やってないですかね。車庫の方を見ますけど、何か新しい色になった車両があるっていう話聞いたんで、まあ見ようかなと思ってますけどね。この給水塔付近にその機関車がね2つあったんですけど、
見当たらないということで、まあ動いたんでしょうね。ですから一見廃車のように見せかけながらまだ自走できるという、そんなことだと思いますし、ここがこの有名撮影ポイントといいますかね、みんなここに登って撮るんですね。まあ噂をすればということでね、なんやら出てきたようですよね。この中央におります朱色のやつが、まあ、新型カラーの車両ですね。まあね、前方におりますけど、動かないようですね。いつも思うんですけど、このヤードほんと広いんで、なんかに使えないのかなっていうことでね、本当に保存車両を並べたらもうどんだけ並べれるんかっていうぐらいね、スペース的にはありますよね。あと、まあこの新しいカラーですけどね、まああの、あちらの、あれですね、長良川鉄道の方がね、キハ58的な、色にしましたもんですが、こちらはまあキハ40的な色っていうんですかね。まあそんな感じで、まあ、来たのかなっていう気はしますけどね。ただちょっと地味かなっていうね。やはりその、そうですね。やっぱり特急型みたいな感じの配色の方がまあ目立つかなっていう気はしますけどね。動いておりますね。まあ塗り替えただけなんでね、特にまあその新型車両ということではないんですね。こちらの方へ来て欲しかったんですけどね車庫の方行っちゃいましたまあこの車両についてはね、まあ、今後もまあ見られると思いますのでね、まあ今日はこのくらいにしておきます。失礼します。